どうも、ショータイムゴルフの翔太と勝也とかなりです。信吉、オッケー、ね、並んでる。美味しいですか？めっちゃうまいわ、やっぱ手作りはすごいね。あの正午の餅つき規模がもうやばいね。ね、見てよ、大道芸人来てます、呼んで。こちらは餅ついてて、餅ついてこちらにはもうバーカウンターがあって、バーカウンター粉粉になっちゃった。今何してるんですか？よし餅にする餅をね、切ってグラムで測ってここでやるから。どけて。はい、今日本帰ってきたんですか？終わったんですか、シーズン？え、シーズン終わったんですか？またドイツ、またドイツ戻っちゃうんですか？マスクしてると似てねえよ。マスクしてると香川似てないよ。誰だか分かんない。何時からやってんの？朝6時半ぐらい。6時半。1時間持った。また持った。すぐ盛る。今12時半か。もう6時間ぐらいやってます。嘘です。5時間やってます。5時間。7時まで。本当さ、ちょっと前、3年前ぐらいのさ、落ち着けて裸になったんだから、今日も状態だったらいいんじゃない？ピー、ピーで、ピー、ピー、またピーが入ります。飲ませれば大丈夫です。カットやめてね、カット。カットダメだよ、カット。お、またハイボール飲んじゃってさ。ハイボールいただいてます。何がハイボールいただいてますよ。脱がないで、脱がないで。脱がないでね、お願いだから脱がないでね。お前出ない ？YouTube。おはようございます。伊藤くんの妹。ユーチューバー、ななこちゃん。ユーチューバーです、一応。ユーチューブではありません。ユーチューバーじゃないの。挨拶挨拶。うん？挨拶してください。それダメだよ。流せないから。挨拶。挨拶。ちょうど着いたばっかりだよ、君を迎えに行って、うん、ありがとうございます、ね、なんかどうする？飲む？飲もうか、飲もうか、乾杯、乾杯、イエーイ。やっぱあれですか、ドイツから帰ってくると餅が恋しいですか？そうですね、やっぱね、和の心は忘れないっていうやつで。あ、もう餅もあのボールを扱うかのようにこう華麗な手さばきで、手さばきで、うるさいよ。うるせえ。こんな感じでもうバッチリです。ああ、きっちり働いてますね、はい。今何してるんですか？餅だった。はいはい、苦労してるからさ、白髪が生えてきたんだ。次まだ。あ、できた、これこれ向こう。お姉ちゃんさ、撮ってるとカメラ変わりますから、気をつけて。後ろから全部に歩きながら。チャーシュー入れ。すごいチャーシュー。チャーシューそう。彼女映っていいの？大丈夫よ。大丈夫。うん、ラーメン食べてる。じゃあ、いただきます。うん、美味しいっすか？うん。何系のラーメン？これはね、なんだ、背脂、豚骨、並ばないとだめ、豚骨背脂、豚骨背脂、なんだっけ、美味しい、市原で食ったラーメンなんだっけ、アリラン、アリラン、アリランと同じぐらいうまいわ。そうだ、もう食べてよ、うまい。チャーシューがでかい。うまい。うまい。うまい。マスちゃん、いつ結婚するの？もう2回目はできないわ。そこの2人は。平井さん。台本持ってるから。台本持ってる。やらせないで。なんか面白いからやってた。あ、ちょっともう一回やってる。え、台本マシン伊藤くん？台本マシンじゃないよ、本当にひどいよね、扱いがね。
カメラ回ってもう一回同じ質問すんなよ。新年のショータイムゴルフ1回目の撮影どうします？撮ってるの？行きましょうよ、どっか。どこに？どっか行きましょう、いつでもいいっすよ。ゴルフ行こうよ。いいよ。俺パーシモで行くから、来シーズン、うん、オールパーシモ。マジで？この可愛い彼女にさ、いつかっちゃんプロポーズするんだろうね、ショウさんね。やっぱり4度 C ですか？それ嫌だって言う。ハリさん、これ4度 C 4度 C は嫌だな。これ4度 C ですか？なんかショウゴの真似してるみたいな。4度 C じゃなくて、だからローランドみたいに8度 C にしなくて。それもちょっとよく分かんない。ねえ、何しますか？ちょっとバンド。そうでしょ？ YouTube 見てないの？ YouTuber のくせに。やっぱり4度 C は超えていきたいですか？ペアリングしてないんだっけ？うん、もういいじゃん、左にしちゃえば結婚婚約指輪です。もらいました。いいっすか？いいっすか？4度 C よりかはおしゃれだ。このままかっこいいっすね。さすがにかっこいい。かなりちゃんはもう出演許可したの？出演許可出ていって、いやなんか出してほしいって言ってたんだけど、全然なんか出してくれなかったの。ひどいね、この二人ね。かなりちゃんの相談は僕が乗ってるんですよ、たまに。それ持ってるよね、うん、たまにちょっと持ってる。9割持ってる。盛りましたね、今。しかも本人はなんかめんどくさいっすよ、うん、じゃあ俺も喋んねえよ。めんどくさい、正直だるいってた。言ってない。同い年だもんね、二人。同い年だよ。正午、正午って彼女と一緒。うん、同い年だよ。正午かな。出さないよ。出そうよ。遠くないと思う。出そうよ。チラッとちょっとじゃあパッてパッてさ向けて。どう考えてもキアラちゃんの方が目立つでしょ、金髪さんの。YouTube 出る？あ、かわいい。今のがショウタの彼女。あ、リモさん、リモさん、ちょっとショータイムゴルフ出てくれません？ YouTube。 リモさん、リモさん、あの、最高年齢ボクサー。ボクサーですか？プロボクサー。一番年ですよね、今もう現役だと。多分。じゃあ、ショウゴがトレーニングしてもらってるの？そう、たまに。瀬戸さん今日来てないですか？まだ来てない、まだ来てない。あとでパンクラスのチャンピオンも来るから。動画で結構見てます。一緒に俺が横で泣いてるのをリモさんが頑張れって。まあ、泣きすぎでしょ。僕泣くの専門ですから、ね、まあ、オーバーだけど。だいぶ辛いですよ。待ってる、これ。え、待ってる、待ってる。大丈夫ですか？翔吾君は一緒にトレーニングするって言って、競技場にタオル持ってこないで、あのタバコと携帯持ってくる。やる気ねえな、お前。あ、こんにちは。トレーニングに。そうだよ。トレーニングにタバコと携帯。いつでもタバコ入ってる。トレーニングする気ないじゃん。真っ白じゃん。ないね。ねえ、もういい。オッケー。お疲れ様です。そうだ、ね、ジムに行くのもさ、30分車で運転するんだから。そうだ。マジで。でも毎日行ってんだよ。カナリアゴールドジムに入会して2ヶ月間。一回も行かないで大会してから。金だけ払って。金だけ払って。はっちゃんに密着したいな。どうぞ。いいっすか？いいよ、家来ていいよ、泊まっていいよ。いいよ。おはようございます。家公開するね、じゃあ。隣で一緒に寝よう、川の字で。めっちゃピカピカにしとかないし。真ん中にしてあげるよ。あ、でもピカピカにしてたら面白くないから。いや、ピカピカにしようよ。明日遅いするから。ありのままの。明日31なのに明日遅いする。ありのままの朝の今日。朝の今日。危ないよ。翔太んちょっと行きたいよ、そしたら。俺の密着。誰だ。翔太の生活知りたいな。めっちゃクソだよ。でもそれ面白いかもね。家。ね、家行きたい。みんなの家。面白いっすよ。家、自宅訪問。自宅訪問。隣の晩御飯みたいな感じで。いいね。出演者全員の家を巡るみたいな。あ、楽しい。ゴルフだけじゃなくて、ね、働いてるところも。働いてるところはいいんじゃない。とりあえず家でいいんじゃない。こんな家に住んでますみたいな。働いてるところ欲しいな。働いてるとこいる？
宣伝じゃない。俺働いてるとこだってもうみんな惚れちゃうよ。ねえ、惚れた、うん、働いてるとこ見て惚れた。だってカナリは俺の働いてるとこ見て惚れたから。あ、そうなの。俺が働いてるとこに来て、何この人かっこいいとか言って。服装たみたいな感じ。いや、いやなんかね。こないださ、メガネないの。翔太がさ、来れなかったさ、六本木スターってさ、モノマネショーとかあんじゃん。そこ、テレテレと見に行ったんだけどさ、そこの演者さんにさ、え、誰かに似てるみたいな言われて、誰ですか誰ですかってさ、栄養のない福士さんだって。確かにね、ちょっと、ね、確かにね、確かに。いやもうげっそりしてるから、ね、福士蒼汰だよね。そう、でも2人以上に言われるってことはもう自称していいよ。いやもう福士蒼汰だと思う。なんだっけ、なんか元気のない早見もこみちって言うじゃん。なんだっけ、だっけ、だよね、元気のない早見もこみち、お笑い芸人。うん、あ、わかんない、モノマネみたいな。早見もこみちをもう超超元気なくしたぎっそりされた感じのやつがいる。元気がない系結構いるよね。コウさんに似てる人いないんだよね。いないね。いいな、独特だよ。そうか。で、テルキはすげえ似てる。俺は全然気づかなかったんだけど、言われて思ったのは、髪型をなんかすごい坊主っぽくしたら中山筋肉にめっちゃ似てるっていう。照れてる。嘘。うん、やらせようよ。やらせよ、ちょっとやらせ。だからそれね、撮った方がいい。ちょっと筋肉の顔出すね。確かにそうかも。だって上隠すのはテルキだ。テルキだね。テルキ本人喜んでた、それで。髪立ち上げれば。これもち米 1.2 トン。 1.2 トンもやったよ。やば。去年1トンだったんですけどね。ああ毎年増やして頑張ってます。朝2000キロ？え？じゃあ200キロ？200キロ？1.2 トンだから1200キロかな？あ、1200キロ。半端じゃないです。お酒も。大体でも、まあ、12時間ぐらいで全部。あ、そう。つき終わって。これ夜までやってんの？大体いつも6時とかぐらいまでかかります。車通ります。6時か7時ぐらいまで。まあ、片付けも込みで。ああ。あそこで、あそこにあえて米持って。うん、あれであれを蒸してでこねる機械に入れてこねてでちょっと打って車行きます。で僕らが餅を切ってのし餅にして配ってます。食べ、はあ、さんの俺今 どかせられた。ちょっと人気になってますか。そうコメント欄コメント欄ずっと隠れてる。見たいって見たいっていうコメントが。もうちょっと上手くない。作れないで見たいですみたいな。ちょっと上手くない。結構高く振り上げていいんだよね。まあセンス。ここはセンス。ドライバーと一緒。ドライバーと一緒。ドライバーと同じ感じで。ヘッド走らせるんですよ。あ、ここ。ここサムネじゃない。サムネ。サムネ。ここサムネ。OK。はい、YouTuber 打ちます。YouTuber 打ちます。やめろ。 YouTuber が持ち打ちます。カメラ回してる。 YouTuber が持ち打ちます。応援するよ。よいしょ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 。登録者数増えるよ。よいしょ登録者数増える。よいしょ高評価もお願いします。はい、カツヤさん、カツヤさん次ね。次2人で、次2人でリズムを守って。チャーシュー麺で、ドライバーと一緒です。チャーシュー麺。やだ、俺こんなとこ手入れたくねえんだけど。じゃあ俺からいきます。いいよ。餃子に入ります。餃子に入ります。1、はい、はい、返す。1、2、はい、いいよ、いいよ。1、2、はい、いいよ。皆さん、ショータイムゴルフチャンネル登録お願いします。はい、チャンネル登録、チャンネル登録お願いします。お願いします。お父さん4杯目。4杯目。はい、乾杯。お父さん、はい、置いて、置いていいよ。これだ。いや全部いくのお前。じゃあ、お米から半分でいく。うん、半分の方がいいと思う。
まあ、嘘、あったかいから大丈夫っちゃ大丈夫なんだろうけど。いや、大丈夫、行っちゃえよ、全部。はい。これ、多分地獄の始まりだから。僕だ、地獄。もういいね、はいはいはい。いや、まだいらない。これが地獄始まりだ。これが後悔始まり。オッケーオッケー。ちょっとやって。量多くね。行き当たりばったりだ。はいはいはい。多くね。はいはい。若手なんだから、行くぞ。はい。せーの。はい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 。逆だよ、カット。はい。はい。はい。早くしよう。はいはい。まだまだまだ。まだまだまだ。早く早く。はいはい。ガッチャン。いや、俺じゃねえだろ。お前遅いから。追いついて、追いついて、追いついて。早く、さらっちゃう、さらっちゃう。もう出そうよ、コバちゃん。逆ひっくり返して、一回、もう一回寝るから。裏、裏、裏、めっちゃ疲れる、目回る。おにぎり、ちょっと、さっきに進めて。もうね、きついって。めっちゃ、めっちゃ、完全に右に。さあ、ショートさん、ショートさん、ショートさん、チェンジ、チェンジ。打てない、俺打てない。行くぞ、行くぞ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 。はい、ビール飲んでる間に行くよ、はい、行くよ。はい、よいしょ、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 はい、何かあった？もうちょっと行こう。はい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 。なんで俺だけでかいのなんだよ。怖っ。勝負やば。よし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 。まだやんの？もうちょっともうちょっともうちょっと。はい、これの方が重いな。はい、うわー、あらー、はい、よいしょ、はい、もうちょっと、はい、うわー、はい、はい、めっちゃ楽しい。はい、はい、よいしょ、よいしょ、はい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 、ショウさん行かないの最後、はい、もういいよ。あ、疲れた。これ以上なんねえぞ。ショウさん最後締めてくださいよ。ショウさんの動画なんだから。はい、お疲れ様です。きつい。はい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 。達也さんがローストビーフって言ってるだけでしょ。はい、結婚するご夫婦で、はい、ご夫婦で、ご夫婦で、はい、共同作業、共同作業。これはめっちゃこもってる。鼻が全然こもってない。ラスト、ちょっと温度差あるな、温度差があった。温度差があった。温度差があった。ありがとうございます。こっちも共同作業で。ね、愛の共同作業で。愛の共同作業ですよ。喧嘩しながら。なんだこの野郎。700、700足りないんだよ、うるさいな。まだ足りないんだよ。その残り全部あげちゃえよ。もうなんやることなくなったな。やることなくなっちゃった。じゃあ帰ろうか。帰ろうか。帰るの早いよ。これからやろうぜ。もう最高ですよ。おいしいの？おいしい。さあ、YouTube の動画見ようよ。はい、おじいちゃんです。お前が出るってろくなもんじゃないよ。俺と出るよ。どうしようもないの。おじいちゃんです。会社の社長さんです。スレイショットはお父さん。無理だろ。親父モザイクだよ。逆に面白いじゃん。ちょっと会話してよ。一人だけモザイク。何会話？会話してよ。スレイショット。付き合ってどんくらい？付き合ってまだ長くないですよ。短いですよ。どっちからですか？ちょっとついてください。いいですね。どっちが告白したんですか？何ですか？いや、知り合ってからは長いんだよ、ずっと。いつ？
4年前ぐらい4、5年前。翔吾のどういうところがいいと思いますか？なんで私に聞くんですか？やっぱ翔吾はね、口が達者だからさ、いくらでも言える。いいですよ、いくらでも言えるから。翔吾さん、じゃあ翔吾は逆にさ、なんで好きなの？彼女さ、そうどこがいい、どこ見ていいと思ったの？いや、それはかっちゃんも聞いてあげるよ。かのりちゃんのどこを見ていいとか。俺はね、もう決まってるよ。俺は決まってる。俺が働いてて来たのね、もうこっちが一目惚れだから。え、そうなの？かっちゃん、かなりちゃんが一目惚れしたの？一目惚れしちゃった。一目惚れしちゃった。かっこいいなって言って、かっこいいなって言われた。かっこいいなって言われた。ね、かっこいい人はね、やってないんだよ。羨ましいよね、かっこいい人はね。かっこいい人はいいな。かっこいい人はいいよ、ほんと。で、努力しなきゃいけないですよね、かっこよくないやつらはね。本当に好きなの？振り向いてもらうために努力が必要なんですよね。ならないだろ。確かに。確かにじゃないんだよ。ならないで。本当このカップルひどいよね。ちょっさ、ちょっさ。だってさ、どうします？乳輪がでかいな。乳輪がまずでかいから。これがハンディキャップ。そう、乳輪お化けだからな。本当さ、高校の時からずっと言ってるよ。でも高校の時からだいぶマシになったわ。なあ、俺のそれ。いただき。ちょっと持ってて。翔吾の餅つきすごいわ、ありがとうね、誘ってくれて。毎年やってますからね。毎年進化してる気がするわ。そうそう、また来るわ。文句入んの？なんかでもやること全部やった感がすごいんだけど。もう着いたし、ね、餅も食べたし、ラーメン食べたし。食い逃げですよ。最低だね。あとはお餅もらって帰るだけ。金置いてけ、金。もちどろ1000円。ポッケに入ってた1000円あげるよ。いやいや、小遣いいただいたぜ。イエーイ。500円あげる。おかしいだろ。糸引いてる。めっちゃさっきから糸引いてるの。ちょっと綺麗に食べれないの。顎ひげ生やしてるの？どうしたの？顎ひげ何？ここだけ生やそうかなって。なんで？ちょっと大人っぽくなんじゃん。なんだよ、なんだよ。清楚なかっちゃんのイメージがおかしくなる。まばらだけど、ね、もっと言ってて。すげえまばらだけど。全然生えてこないんだよ、翔太みたいに綺麗に。翔太生えすぎじゃない？確かに。受けて見えるかな。疲れ。剃った方がいい。こっちの方がいいよ。どっちだよ。かっちゃんはね、剃った方がいい。これね、ただね、剃ってないだけでしょ。生やしてるわけじゃないよ。千蔵さん、動画出ました？ショーツさんのショータイムゴルフって YouTube の動画。すごい、動画なの？俺出たらダメでしょ。大丈夫、大丈夫。ファンクラスの何級でしたっけ？フライ級。フライ級チャンピオンです。ちょっとカッチャさん、マスやってもらったら、ちょっと。マス？マス。こっちボクシングジム通ってるの？本当に1年に1回くらいしか行かないの。ダメでしょ。ずっと鏡の前で1、2、1、2、1、これしかやってないです。セノさん、僕最近テレビ行ってるから頭ちょっといっちゃってて、 YouTube のボクシング動画見ながらイメージばっかり膨らんしてるんで、そろそろセノさんにパンチ当たります。間違ってない。いや、やってること。そろそろ頑張れよ。そろそろ多分。なんでそっち頑張ってる。そろそろジャブぐらいは引っかかると思う。マジ、うん、ジャブが3連発サササって打たれるようになってきたから。じゃあ来年勝負だ。やりましょう。早く怪我直してくれないとボディーブローも打てないですから。そうだ。じゃあ主役が映らなきゃ、やっぱ主役が。主役さ、うん、酔っちゃってるから。酔っちゃってもうね。6杯目6杯目ですか。俺の彼女紹介していいですか？あ、どうぞどうぞ。翔太の彼女、翔太が彼女を紹介してくれるということで。彼女です。何？翔太の。え、キモいよ、本当にマジで。いただきました。ありがとうございます。いただきました。キモいいただきました。ありがとうございます。うざすぎ。4日間のやめなさいよ、誰のか知らない車に。失礼だな。本当に失礼だな。すいません。割とあのカメラ下ですよね、いつも思ってる。この辺でね、こうやってるからさ、絶対顔漏れてないから絶対出さないでください。顔漏れないから。確かに。いや、だいぶ上だな。だいぶ上だな。上すぎだな。すごく上だな。漏れてる？わかんない。大丈夫。カツラさんはね、顔はもともと整ってるから大丈夫。ありがとうございます。